株式会社ノビテックです。弊社では溶接可視化用の画期的なレーザー照明と高速度カメラを展示させていただいております。従来溶接の可視化においてはアーク光の発光が撮影において非常に影響を及ぼし、撮影が困難でした。このアーク光の影響を打ち消し、溶融地やスパッタの発生状況などを的確に可視化するためのレーザー照明となっております。スパッタのカウンティングや溶融地の流動状態など、解析するためのソフトウェアなども取り揃えております。溶接の可視化解析において皆様のお役に立つソリューションを取り揃えておりますので、ぜひ弊社ブースへご来場ください。よろしくお願いいたします。